さんおはようございます。で、今日の一日プランなんですけども、最終日で今日は東京戻るなんですけど、とりあえず洞爺湖行きたいと思います。うまい棒いただきました。よし、お友達が買ってくれました。私10円でした。10円、いいね。急にについて、これから寒すぎてめっちゃ噛んでるんですけど、これからあれご飯行きます。で、一応ですね、ここでで、これからのルートなんですが、ルートというか、とりあえずご飯を食べて、散歩をして、もうもしかしたら遊覧船とかに乗って、温泉に入って、あとはめちゃくちゃスケジュールきついんですけど、本日の8時半 の、 フライトなので、何時でしたっけ、多分4時ぐらい、あれ3時か、4時ぐらいでここから出ないといけないですね。はい、少し晴れてきてますが、正直言って言えばめっちゃくちゃ寒いです。ね、もう本当にバカで手袋は買わなかったんですけど、ね、そのまま手で GoPro 持つのはめちゃくちゃ大変です。でも景色はすごいですね。めっちゃ素敵ですね。曇ってるとすごい水の色はちょっとあんまりなんか素敵じゃないなんですけど、やっと少しだけ太陽が出てきて
が少し青くなりました。温泉がめちゃくちゃ最高でした。4時5分のバスですが、今もう3時57分で、今もう走ってないんですけど、結構早いペースで行ってます。で、ね、もう温泉がものすごく良かったし、ただしね、もう本当に散歩の時間が長かったので、お風呂に入る時間も40分しかなくて、多分私の人生で一番短い温泉だったと思います。でも、まあ、結構ね温泉行くんですけど、こんなに景色が綺麗のは本当に初めてです。しかも時間帯もすごく良くて、ちょうど日没の直前なんで、すごい素敵な色で、なんかこの中島が輝いてて、空も少し青く見えて、なんかこうお湯に反射してとても素晴らしかったです。もう5時になりました。またね、地域によってメルジが違うので素敵ですね。今日も一日お疲れ様でした。はい、一日というか旅行の3日間お疲れ様です。お疲れ様です。もうやっぱり北海道に来たら北海道限定の札幌クラシックです。はい、皆さん、じゃあ今回の3日間のお旅行をここで締めたいと思います。まあね、ちょっと新しいスタイルでビロゴを撮ってたんですけど、まあね、ぜひどんな感じだったとか、やっぱり前の方が良かったとか、今回の方が楽しかったとか、なんかまあコメントで教えていただければ大変助かります。じゃあ最後まで見てくれてありがとうございます。じゃあねー。